OMG キム・スワイアン36歳キム・ジーウォンは36年間ハーパーズバザーに登場しています。インターネットの素敵な皆さん、こんにちは。韓国のエンターテインメント界で最も面白く、最も興味深く、最も面白い最新情報をお届けする究極の情報源、タウへようこそ。まず、熱心なフォロワーと新しい視聴者の皆さんに心よりご挨拶を申し上げます。そして、お気に入りのスターの最新情報をすべて入手するには、いいねボタンを押して、コメントを残し、登録ボタンを押すことを忘れないでください。今日の記事には、陰謀、楽しい偶然、そしてびっくりするような有名人のニュースが満載です。そしていつものように、すべてを真剣に受け止めすぎないでください。結局のところ、私たちは大笑いして、ちょっとした冗談を言うためにここにいるのです。早速始めましょう。そこで今日は、韓国で最も愛されている2人のスター、キム・スワイアンとキム・G1に関係する、本当に魅力的な偶然に飛び込みます。タイトルが全てを物語っています。キム・スワイアンは現在36歳で、キム G1 はハーパーズバザーの表紙を飾ったばかりです。そして、なんと今年は同誌の香港版創刊36周年です。不気味でありながらもワクワクする偶然とはこのことでしょうか。36という数字は単なる数字以上の意味があるのでしょうか。もっと深い何か、平凡を超えたこの2人のスターのつながりを象徴しているのでしょうか。ファンは興奮でざわめいていますが、私たちはそれを皆さんのために詳しくお話しします。まずはキム・スワイアンについてお話ししましょう。この男性は36歳ですが、正直言って年を取っているのでしょうか。実年齢を知らなければ、20代後半の人と間違えてしまうかもしれません。彼には時代を超えた少年のような魅力があり、何年経ってもファンをうっとりさせる魅力があります。ブレイク時のロールプレイや夢のような高揚感から、忘れられないパフォーマンスまで。大丈夫じゃなくても大丈夫キム・スワイアンは長年にわたり、彼が真の才能の持ち主であることを示してきました。そして今、36歳という円熟した年齢になった彼は、以前と変わらず、いや、それ以上に人気があります。さて、ここからが面白いところです。最近の FOTRA の撮影で、キム・スワイアンはかなりカジュアルですがスタイリッシュなポーズで座っています。これは普通ではないですよね。まあ、キム G1 がハーパーズバザーの撮影で見るまでは。そして、驚いたことに、彼女はほとんど同じポーズで座っています。一体何が起こっているのでしょうか。それはまるで、二人のスターが無意識のうちに互いのスタイルを反映し、同じエネルギーと優雅さを放っているかのようです。最高のスターたちが一直線に並ぶ兆候なのかもしれませんし、単なる偶然なのかもしれません。しかし、私たちはこうした小さな瞬間に興奮せずにはいられません。キム・ジワンといえば彼女にふさわしいスポットライトを当てましょう。最近彼女は香港版ハーパーズバザーの36周年記念版に登場し、その優雅さと美しさで私たち全員を驚かせました。キム・ジワンは常にエレガントで控えめな魅力で知られていますが、今回はそれを全く新しいレベルに引き上げました。写真の一つでは彼女は完璧な肌と柔らかな顔立ちを完璧に引き立てる美しいオフショルダーの衣装を着ています。彼女のポーズは、ご想像の通り、キム・スワイアンのポーズを真似しており、まるで別の世界で一緒にポーズをとっているかのようです。この二人のスターは写真撮影中、お互いに近くにいなかったにもかかわらず、その相乗効果は否定できない。偶然か運命かはあなたに決めてもらう。G1 のハーパーズバザー特集をもっと深く見てみよう。単なる写真撮影以上のものだ。これはハーパーズバザー36周年記念版であり、キム G1 はそのページを飾るのに完璧な選択だ。彼女はエレガンス、クラス、そして急速に変化するファッションの世界を超越した時代を超越した美しさを体現している。彼女が雑誌に登場することは、出版物の遺産を祝うだけでなく、エンターテインメント業界での彼女自身の素晴らしい旅をも祝うものだ。世界中のファンが彼女のルックスを絶賛し、多くがソーシャルメディアで称賛の意を表している。キム G1 はまさにエレガンスの女王だ。あるファンはツイートし、別のファンは、彼女の美しさは信じられないほど。どうしたらこんなに完璧に見えるのだろう、と書いた。この特別版では、G1 は様々なハイファッションのルックスを披露していますが、特に目立つのは彼女の見事な紫のチェック柄のアンサンブルです。生地の豊かな色合いが彼女の柔らかく陶器のような肌を引き立て、メイクはシンプルに持たれ彼女の自然な魅力に全ての注目が集まります。美しい容貌、そしてアクセサリーも忘れてはいけません。G1 の輝く指輪と繊細なジュエリーが全体のルックに程よい洗練さを添えています。ファンは特に彼女の振る舞いに夢中です。自信がありながら謙虚、エレガントでありながら親しみやすい。彼女が現在、キャリアの中で最も愛されている女優の一人であることは不思議ではありません。しかし、ここからさらに面白くなります。キム G1 は業界に10年以上在籍しており、その勢いは衰える気配がありません。
キャリアのこの時点で、このような権威ある雑誌の表紙を飾っているという事実は彼女の永続的なスターパワーの証です。彼女は AS のようなドラマの助演女優から、ファイトフォーマイウェイやアフタークロニクルズのような大ヒット作の主演女優になりました。そして今、彼女の最新プロジェクトが間近に迫っており、ファンは彼女が次に何をするのかをこれまで以上に楽しみにしています。さて、36という数字の驚くべき偶然を忘れないようにしましょう。スワヤンと G1 はどちらもこの魔法の数字に結びついています。スワヤンは年齢、G1 は36周年記念の表紙。これは単なる面白い偶然なのでしょうか、それとももっと深い何かが関係しているのでしょうか。これは、この二人のスターがお互いの軌道に乗る運命にあることを宇宙が私たちに伝える方法なのでしょうか。実生活であれスクリーン上であれ、ファンはすでに推測し始めており、どこかの賢い脚本家がすでにこの二人の主役をフィーチャーしたドラマを作り上げていたとしても驚かないでしょう。彼らがスクリーン上で持つ相性を想像してみてください。結論として、これが全て単なる大きな偶然なのか、それともそれ以上の何かなのかはわかりませんが、36という数字がキム・スワインとキム・ジオンを最も予想外の方法で結びつけたことは否定できません。二人とも、その才能、魅力、そして紛れもないスターパワーで世界中の観客を魅了し続けています。私たちは彼らの信じられないほどの旅を目撃できるほど幸運です。キム・ジオンがハーパーズ・バザーのような権威ある雑誌の表紙を飾ったことは、ファッション界における功績というだけではありません。これは彼女がエンターテインメント業界で築き上げてきた功績を称えるものです。このような有名なプラットフォームで特集されることは、トップ女優としての彼女の継続的な成長と成功の証です。名声の新たな高みに到達しながらも、優雅さ、魅力、そして地に足のついた性格を維持する彼女の能力は、本当に称賛に値します。これはまだ始まりに過ぎず、将来的にはさらに多くのマイルストーンと業績が彼女を待っていることを私たちは知っています。キム・ジオン、私たちはあなたをとても誇りに思っています。そして、さらなる成功をお祈りしています。成功、幸福、喜びをあなたがすることすべてにおいて輝き続けることをお祈りします。キム・ジオンの素晴らしい業績を祝うとともに彼女とキム・スワイアンの将来にも期待しています。彼女たちの個々の成功は当然のことですが、私たちは彼女たちが再び一緒になって新しい画期的なプロジェクトに取り組む日を心待ちにしています。彼女たちはどちらも自分のキャラクターを最大限に引き出すという難しい役割を引き受ける能力を十分に備えていることを示しており、一緒にもう一つの忘れられない傑作を生み出す可能性を秘めています。近いうちに新しいプロジェクトで彼女たちが並んでいるのを見ることができることを願っています。そして、彼女たちが一緒にさらに高いところへ登り、さらに大きな成功の高みに到達し続けることを願っています。彼女たちの相性と否定できない才能が組み合わさって彼女たちが次に何をしようとも、それは間違いなく素晴らしいものになるでしょう。読んでくださった皆様、ありがとうございました。コメントであなたの考えを共有することを忘れないでください。この奇妙な偶然についてどう思いますか？運命でしょうか？それともただの面白い出来事のひねりでしょうか？そして、もっと重要なのは、この二人のスターが次に何をするか楽しみな人がいるでしょうか？いつものように、お気に入りの韓国の有名人に関する楽しい最新情報をもっと入手するには、@TAUを購読してください。次回まで、素晴らしいままでいてください。